11番指名打者小池。Buon numero no mai vamos.出てるこの人みたい。だからこう見て書いて番号本名番号カーボル出すと本名住所カーボル適当だな。ないな。だからね、なんか見てカーボル出したのか。番号にご注意ください。コーヒーだよ。こういうのもちゃんと飲めないよ。コーヒーを。おお、お疲れ様。本当だ。いいね。いい香りです。何香り？こういう弱みじゃ。センター